よしよし、じゃあちょっと皆さん、ちょっと画面暗くなります。少々お待ちください。ちょっと準備をしますのでね。白神の声だけでちょっと少々お待ちください。ちょっとなんでこんな時にヘリ来るんですか。おかしいやろって。ちょっと、こっち来てる。もうなんでこんな時にヘリ来るの。わあ、ふざけるな。ちょっとね、おかしいやんけ。ヘリ空気読め。あっち行ってください。早く、ちょっと早くどっか行ってください。ちょっともう夜短いんですから。いや、もうしかもこっち来るし、もうなんなんですか。しかも太陽昇ってきたし、いや、しかも私撃たれてますし、もうなんでなんです。ちょっと白髪撃たないでください。ちょっと待ってください。待ておかしい。私、白髪が撃たれ始めた。やだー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 って、ザッシねー。ほんとこっち来ないでください、ヘリ。ほんとこっち来ないで。ほんとこっち来ないで。いやー、もう来るなってねー。やめてー、来ないでー。いやー、私、シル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 、馬だけは逃してください。馬だけは見逃してください。ねえ、もうおかしい。ねえ、ずっとここいるって。絵のイラスト依頼はさ、ふみちゃんにお願いしたいな。ちょっとポストに入れとくか。よし、ちょっと落ち着いたので、曇りですが夜まで待ちましょう。さ、ペコちゃんは何だったんだろう。ペコらの家って分かるようなイラストが欲しい。あー、了解です。なんか書くか。なんかご依頼が来ましたね。じゃあなんか書きますか。ペコちゃんちか。だ。え、待って、ペコちゃんちとわかるような。ペコハウスで行くか。これで。待って、どうやって撮るんだこれ。待って、撮れない。ちょっと撮れない。あれ、撮れなくない。まさか。まさか。直接行くしかないってことペコよな。夜になったらちょっと農場に行きたい。怖い。どうしたんだ。スマちゃん、ふぶき先輩、どうしたんだ。ふぶき先輩、スマルに白馬もらいましたよ、くれましたよね。よくわかんないな。どうしたんだ、白馬がいたのかい。白馬がいたんですよ。そしたらなんか、ふぶちゃんちがなんか襲撃されてるからかわいそうだなと思って心配して見てて、そしたらなんか、急にそのヘリがこっちに来て、ペコラ、死ぬならペコラだけで死んだけど、無理、起きて来たり来たり起きてよ。あれで死んじゃう、ペコラで死んじゃう。無理、起きて死んじゃうから。死ぬじゃないか。お前大丈夫だったか。あー、スバルの悪魔が、ふぶちゃんがスバルにくれた唯一無二の馬だったのに。で、なんかペコラが開けろってわめき散らかした結果、白馬が死んじゃったんですよ。そのヘリの襲撃でやられたんですよ、あいつに。あー、悲しいね。食べ物欲しいです。あ、飲み物と。あ、じゃあ食べ物。待って、飲み物ね、冷蔵庫あったかな。 ありがとうございます。しかも、ふぶちゃん、聞いてくださいよ。どうした。ペコラが勝手に死んだのに、なんかロケットぶっ放すとか言われて、本当に悲しかったです。スバルは悲しい。気をつけてください。いや、気をつけるよ。勝手に来て、勝手に襲撃されて、スバちゃんも頑張って生き抜いてな。
張ります。頑張ってな。じゃあまた。またね。バイバイ。いや、かわいい。かわいい、かわいそうな背中だったから打つのはやめよう。ここはラストなんだ。かわいそうな背中だから打つのはやめといてやろう。そっか、スバちゃん白馬、スバちゃんの白馬なくなっちゃったのか。すごいですね、ここ住宅地やんけ。もっともっと作りたいスクラップティー。あ、はいはい。ぜ、フブスさん、どうしたんですか。スクラップティー飲んだんですか。もうウハウハですよ。ちょっといろいろありまして。あ、そうなんだね。え、どんな感じな、どんな感じの効果。いや、普通ドラム缶からスクラップって2つしか出ないじゃないですか。なんか2スクラップとかしょっぱいじゃないですか。スクラップティーを飲むとなんと6、7、8と。マジで？すげえ。やばいよ。美味しいぜ。ふっちゃん、また馬見つけたら教えてもらっていいですか。馬なくなったんすか。また生まれてなくなりました。ミコさんにもあげたんですけど、スバちゃんもいなくなってミコちゃん。いや、誰も。あ、またじゃあ見つけたらね、また連絡しますよ。はいはい、はい、ありがとう。わー、食べ物だわ。はーい、じゃあね、バイバーイ。みんな馬なくすやん。バイバイ。はい、もうなくなる、すぐなくなるんだ馬。おかしいなぁ。我が家へ行きますか。もうさっきからチラチラ見えてたかもしれませんが、これが新しくなった白髪の。育て育て、いろいろ育て、帰り来てるんですけど。帰れー、お帰れー。なんでそんな動きするんですか。オッケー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 。あ、オッケーオッケー。これちゃんとあの歌に合わせてあの動い光ってくれる。みこちの方が風化してたのかな。死ぬ死ぬ、このままだと死ぬ。任せろ、みこちゃん。悪魔を任せた。あいよ。ちょっと銃しまってた。ありがとう。ええー、で。ありがとう、ふぶちゃん。じゃあこれお礼にあげる。なんこれ。お、スモールシャークじゃん。お、一匹だけかい。あ、じゃあ換金してくるわ。90円になるでしょ。やった、90円になる。今からみこちのヘリに、みこちのヘリで殺されに行ってくるからよろしく。ふれ。大丈夫か、そんなお洋服とか持ってって大丈夫か。なあ、そんなみこちの部屋にそんな重要なもの持ってって大丈夫か。なあ、全裸で行かなくて大丈夫か。フリア、ふぶちゃん、死んだ時は死んだ時は拾って。わ、無理だよ。回収してね、海の中に。これ焼いといて。なに、オッケー、生きて帰ってくるんだよ。あとはよろしくね。今もう視界がね、真っ白なんだ。今もう死んじゃいそうなんだ。うわぁ、何の罰ゲームを機に行くんや、フレア。君と出会った奇跡。ミコチ、F で加速だって。この胸に。やめろやめろやめろ。なんか、あ、飛んでる。あ、飛んでる飛んでる。君と出会ってからいくつもの夜を語り。やばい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 。やばい、やばい、あ、ご乗車ありがとうございました。さすがに買ってる人いないと思うんです。あ、買ってる人いる。あら、買ってる人いた。え、でもここにさ、売ってるけど、これ買おうかな。これ、これ、ここ、買う買う買うって。だって安いって書いてるよ。14って、なんか、え、
安いのこれ。なんかた、え、でもさ、え、ふぶき先輩がボタクリなんてするわけないよ、みんな。ふぶき先輩は団長にスクラップを400くれたんだよ。そんなボタクリなんてしないよ。買う。ボタクリしない、きっともっと高いんだ。もっと高いよ。そんなことしないよ。びっくりですね。買ってる方いらっしゃった。まさかいるとは。団長買ってた？あー嬉しい。ちゃんとサメ釣れましたかね。イエーイ。はいはい、うーポンポン、うーせーの、ゴーゴーレッツゴー。